ひゆちゃん、ただいま。うん、食べる？で、食べる？おはよう。おはよう。よく寝た？主人、今日終電寝ようとさ、したらさ、布団から出てってキッチンに行って一人で寝たでしょ。なんで？なんで？ん？おはよう。寂しいじゃん。ね。一緒に寝ないと寂しいじゃん。楽しくないのしよう。平気な感じ？俊之介、よいしょ、よいしょ、朝ごはんするか。じゃあ朝ごはんするか。お腹すきすぎて決めちゃうけどね。ほら、朝ごはんの準備はこっちで。じゃあ、ちゃっとおはよう。ゆうちゃん、おはようっつって。じゃあ、ちょっとヒュー探して。はよ、はよ。すごい、寝ちゃう。あ、ゆびが読んでる。ヒューちゃん、ただいま。あ、おいじょ。ただいま。聞こえてた？今日遅く帰ってきてごめんね。バカ野郎って言っていいよ。っていうよりここにこれが落ちて見つけた。自分のペースね。自分のペースね。こっちおっか。うん、ご飯食べる？食べる？食べる？ティコのご飯食べる？食べる？うん？食べる？何食べる？うん？何食べる？食べる種類は？いらない？お魚？チキン？チキンですか？これでペロペロペロ食べる？うん？よろしいですか？開けんのまたそこ。うん。コキャンは？言わない？何が起きんなの最近？ね。最近何が起きんなの？ね。え？うん。冷蔵庫も起きん？そうか。だそうです。さっきこそこそちゃくちゃない話したのにしよう。ね。何話したの？秘密。内緒？イケメンなんだから君、こそこそ話したらもう相手が本気になっちゃうでしょ。女性にこそこそ話したらね、
何も言わなくなったっていうか、あそこに鎮座してる。なんか神様みたいな。